11月6日みんなで作る塔に変更させていただきました。私たちの政党は政治改革を柱に、集まっているみんなで、政治改革していきたいと思っている政党です。政治改革というと何なのか、それはもちろん裏金問題であったりとか選挙制度改革であったりとか政治の構造そのものを、見直そうというそういった、訴えをしています。この選挙区では、いろんな賄賂であったりとか裏金であったりとかが、問題になりました。皆さんこの自民党議員の、裏金問題、去年からね、去年の末から、ずっと、すごくニュースになっていましたけれども、実際この問題はもう何十年も話し合われている問題です。政治改革と政治改革大綱も作られて、今回も政治資金規正法改正案出されましたけれどもね、10年後に領収書を公開するとか、舐めてますよ。僕さ、さっき演説を聞いてて、結構怒ってるじゃないですか。怒ってました？結構怒ってることはありますよね。はい、そうですね。最近だと何に怒ってます？最近だと、もうありとあらゆることが怒ってますけど。例えば何ですか？そうな、政治的な、もちろん首相としての怒りとか、自分自身の不甲斐なさへの怒りとか、いろんなものですよ、私の怒りは。さっき裏金って言ってましたけど、裏金ですよね、裏金問題ではもちろんその、今の制度としてその裏金が使えてしまう状況、この区自体も、今カニを配ったとかメロン配ったとかね言われてる候補がいらっしゃるんですけれども、例えばその政党であれば配っていいんですよ。おかしくない？それって贈答品が政党って認められちゃってるんですね。だから政党では配っていいけど、例えば個人とか小さい政治団体では配ってはいけないし、政党では企業団体現金を受け付けられるけど個人とか小さい政治団体では受け付けられないっていうと、どう考えても大きな政党に富が集中するじゃないですか。それって政治の歪みの原因だと思ってるので、それがまず大きな怒りポイント一つで、もちろんその本当のその歴史から言っても、いろんな、そうですね、例えば政党交付金、税金で運営している政党だった、でもそこから自分の、ドッグラン付きの、なんかホテルをね、なんか淡路島に買って老後を、ちょっと豊かに過ごせるように、ホテル買いましたっていうふうに田島さんがご自身でおっしゃってたのは、どう考えてもこれは普通にお金をポケットに入れて着服したんですよねと自分で認めていることになりますから、それがじゃあ返せばいいんだろうとかでもなく返されてもないし、ここはやっぱ問題ですね。そういう問題が起きうる構造自体をそもそも変えなければ、同じようなこととか起きますし、またねそれを真似する人も出てくるという意味で、制度改革しなければいけないというのが私の強い、怒りです。はい、今回の選挙で大津さんが当選したらどういう感じしますか今後。はい、当選したらね、はい、なかなかカニとかメロンとかを配らないと当選しなさそうなんですが、もし当選することができるとするなら、私はその練馬区に、日本大学芸術学部に通ってた歴史があって、で所沢にその時は住んでたんですけど、すごくこの西武池袋線とか西武、新宿線とかを利用してたので、この街のことも考えたいですし、あとは結構その芸術に対して関心が高いエリアだっていうふうに認識してるんですね。いろんな、アニメーターの人が住んでいたりとか、そういった東映とかもあるしね、そこの、芸術産業を盛り上げるとか、いろんなこと言えるとは思うんですけど、一番やりたいこととしては、議員になったら、私の主張を訴えることができるわけで、政治改革とかそういうところをしっかりと、他の議員と連携しながら進めなければいけないようなものをしっかり進めていきたいです。一人じゃやっぱりできないことなので、だからNHK 党時代のようなちょっと迷惑なこととかはちょっとやめて、いろんな党とか
議員さんと連携しながら進められるようなことが増えていけるような政党でありたいとは思っています。もう炎上させるような活動はもうしないもうっていうか基本的にしたくないし嫌いなんですよね、うん、しないですね私はね。今、はい、演説で選挙出てるじゃないですか、はい、一番苦労してることって何ですか。一番苦労していること、まあ、それはまず組織力のところで、もっと人がいたらなとかお金があったらなというような苦労が、まずはありました。この選挙に対してももちろん出たいという思いもありましたが、見送るべきだという、まあ、考えもあったりして、まあ、そんな中、資金提供してくださる方が現れてもうギリギリになって1週間前ぐらいに、出られるということが、まあ、判明したので、まあ、そこから準備をすると、まあ、書類もそうですし、もうてんてこまいにしてもう本当初めての取り組みだったので、もう今回やってみてもっと効率化できるようになればいいなとか、まあ、次の選挙につながるような意味としてはとてもあると思いますが、いろいろと反省もありました。なので大変なところでいうと、こう今党には資金がないものですから、いろんな方にこうお金を払って、お願いしているわけではなくて、ボランティアの方に全てやっていただくと、でもボランティアの範疇を超えたようなもう仕事をお任せしてしまったりするわけですよね。それ本当に心苦しいですし、皆さん仕事がある中で手伝っていただいているので、こちらも強くね、じゃあいつまでにやってとかも言えないわけですねそうするとやっぱり予定通り進まないこともありますから、党が全てを管理してしっかりと効率のいい仕組み作りっていうものをやっていかなきゃいけないという課題が見えました。なので大いに反省して次につなげようと思います。じゃあ最後にですね、はい、東京9区のお住まいの皆さんにメッセージをお願いします。はい、東京9区の、から立候補しておりますみんなで作る党、大津彩香です。私は候補者の中でも女性1人で、まあ、最年少の、まあ、党首しています。若者とか、子育て世代に寄り添った、まあ、政策を考えていきたいですし、今の、まあ、政治構造では一部の、まあ、企業であったりとか、まあ、宗教団体とかにお金が集まるような仕組みになっています。だから、まあ、裏金問題、まあ、こんな話ばっかりずっと裏金の問題ばっかりして、もうなんかこう野党は批判ばっかりしてという思いもすごく分かりますし、もっと大事なことを話さなければいけないと思うんですけれども、その政治の構造自体をしっかりとフェアなものにしていかなければいけないと。そうしないと、まあ、ずっと、私たちの手元に、お金が残らないし、私たちは、その一部に、忖度するようなそういった政治を、まあ、全く目指してません。もう本当に普通の家族であったりとか普通の若者を支援できるようなそういった政治家をどんどん増やしていきたい、そういった政党でありたいと思っていますから、私に投票してくださいちょっと道が危ないのでそうなので、まあ、奨学金であったりとかも寄付型にしていくとか、あとは子育て世代の負担を本当限りなくね、経済的にはゼロにしていきたいと考えてます。でもそれを訴えることができるというか、それを本当に本腰入れて一番大事なことだと考えられるのって、やっぱりその今当事者意識がある人だと思うんですよ。私自身が31歳ですから、これから子供を産もうとか思ったりとかするのを考えた時に本当に不安がたくさんあるので、そこの問題を解決したいという思いが強くあるという意味でも、まあ、議員になることができたら訴えることができるのにという思いがたくさんあります。はい、なので私を議員に押し上げてください